はい、こんばんは。ちょっと実家からイニシエのゲームボーイが見つかったんで、ちょっと使えるかどうか試してみたいと思います。ドット抜けしてんな。電源入るな。とりあえずテトリス、あれダメか。接点が復活しないかな。カシャカシャして、ダメか。分解すれば使えるようになるのかな。アルコールで、ちょっと待って、アルコールで拭いてみようか。消毒液で。接点消毒見えねえ。治ったら面白いよね。どうだ。あ、ピコーンって言わなかったっけこれ。あれ、音取れ、音出んのかな。音が鳴んないね。でもできそうだよ。あれ？ボタンの反応が。微妙に音が出てるような気がするけど。できるよ。ごめん。うん、ボタンも反応すんね。懐かしい。できるね。うん。復活したじゃん。やべ、意外と面白いんだけどあとスピーカーか。スピーカー音出るようになんないかな。対戦とかもできたんだよね、ここでつないで。ピコーンって言わないかな。微妙に音出てんだけどな。あ、出てるぞ音。今ピコーン言った。音がすごい小さい。あ、イヤホンつけりゃあるか。微妙に音が出てる。多分ホコリがスピーカーに詰まっちゃってんだろうね。一回バラせば治りそうだな。お、なんか微妙に出たぞ今音。よし、ちょっと復活させよう。以上。なんかだんだん音が出てきた。しばらく電気流してないからな。ということで以上。